ちょっと待って。今合わせるから。ほら、誠、フライングしない。誠、お行儀が悪いですよ。ほら、誠、フライングして食べない。ちゃんの分です。ダメです。けんちゃん食べるのがちょっと遅いだけ。お兄ちゃんたち狙わんの。お兄ちゃんでしょ。これこれこれ。君たち自分の分食べたでしょ。がっついて食べる気すぐなくなるんよ。ゆっくり食べるしゃい。ほら、まこと。まこと。まこと。同じだよ。ゆっくり食べに。ダメよ。ダメよ、いない。美味しかった。